traditional Jamaican snacks, primarily made by coconuts. 今日はね、ジャメイカのお菓子を食べます。はい。俺の友達、自己紹介。My name is Mihoko Ito. Nice to meet you. Okay, so what do you want to try first? さっきはCoconut drops. Okay, coconut drops. でか。Please. Tasting. はい、Okay, go. 本音ね。まずココナッツ嫌いなの？ココナッツのもう強いの？甘い。Sweet. 甘い。硬いも？甘い、硬い。なんかジンジャーみたいな、ジンジャーの味。So what is used to make it is actually Good taste. coconut, sugar, and spices. So Spice. ginger. Ginger. そんな感じ。でも好きじゃない。美味しくない。Okay. ちょっと強いかな。ジンジャーも。ジンジャーが強い。はい。美味しい。次はジャカースコーンです。パサパサ。いただきます。ハード。美味しい。美味しい。硬い。美味しい。ココナッツ入ってる？何入ったわな？フラワー？コナク？フラワー？コナク？コナク。小麦粉？小麦粉とココナッツと砂糖。どうかな？美味しい。美味しい。グッドテイスト。すげえ混ぜるね。ハリアップ。これどうやって食べるの？柔らかいよすごく。硬くない。甘い。何かの味に似てる。なんか洗剤みたい。What? Bro, what are you talking about, man? 洗剤みたい。嫌い嫌い。甘いことはダメ？甘すぎるのが好きじゃない。シュガー。ココナッツシュガーだけど。何の味だろう。美味しい。すごく美味しい。シャリシャリする。最後はポリスバトンです。いただきます。いただきます。硬い。高っ。おっと高い。硬い。味はよくわからない味。なんか高い。飴？クッキー。クッキーだ。もう一回高い。大丈夫？大丈夫。顎がはぐれそう。大丈夫。おいしい。
これはちょっと美味しい。ちょっと美味しい。バナナチップス。バナナチップスは日本にもある？あー、薄い。薄いの。いただきます。ジャマイカでいただきますわ。Let's eat. Let's eat. Let's eat. 美味しい。これ一番美味しい。Yes. めちゃくちゃ美味しいこれ。じゃがいもみたい。ああ、そうですね。すごく美味しい。ベジタブルチップス。バナナ。バナナはもうスイートのイメージだけど、ベジタブルチップス。バナナチップス美味しそう。人気ジャマイカのお菓子ですね。へえ。バナナチップス私も好きだよ。骨ね、骨の塊いらない。骨の塊？そうどうかな、美味しいとかまずいも、はい、教えてください。はい。どうぞ。いただきます。美味しい。美味しい。どんなフレーバーとか。甘くない。甘くない。これはバナナね。バナナっぽくない。ポテトチップスみたい。ポテトチップスみたい。オッケー。そうです。ね、オッケー。レター。ボン。